皆さんこんにちは。生体闇やびのみなくちです。今回はオーダーメイド枕をお作りしたお客様のことを紹介したいと思います。大阪市淀川区から見えた20代男性の方ですね。普段から首と肩の方がすごい凝りやすくて、朝起きた時もこの肩の凝りであるとか首の凝りですね、が残っていてかなり疲労感の方もあるようです。で、結構、いびきの方、あと、歯ぎしりの方ですね。そういうのもあるようで、若いね、男性の方なんで、かなり気にされているっていうのはありますね。決して太っているとかそういう感じでもないんですけれども、ちょっと見た感じのその顎の状態ですね。あと、歯の感じとか見させてもらったら、ちょっとどうしても口呼吸になっていて、少しいびきの方をかきやすい環境にあるのではないかなと思います。鼻呼吸であるよりも口呼吸の方がやっぱりいびきって出やすいので、そういうのが関係しているのではないかなとは思います。で、ちゃんと枕の方の高さを合わせてあげると、だいぶ鼻呼吸しやすくなりますので、例えば、枕が低すぎる場合ですね。例えば低すぎる場合と、こうやって頭が下がってしまって、口って自然と開きやすくなってしまうんですけれども、口が開いてしまって、口呼吸になったりとか、逆にこう上げすぎてしまって、こう顎引いた状態になると、すごいね、苦しくなってしまうので、そうなるとより多くの酸素を取り込もうとして、口でも呼吸するようになるっていうことがあります。で、ちゃんと枕の高さを適正にするっていうのが一番鼻呼吸がしやすいっていう本来の状態ですね、になりますので、その枕の高さによっても鼻呼吸であるとか、口呼吸であるかっていうのは変わってきたりもします。で、ちゃんと今回1ミリ単位で高さの方合わせて楽な首の角度ですね、作りましたので、かなり呼吸もしやすくなって、で、いびきの方も軽減されていくかと思います。で、寝具の方ですね、変えてあげると結構歯ぎしりの方が軽減したりもするんですけれども、寝具のストレスとか寝ている時の姿勢が悪かったりすると、かなり身体的なストレスもあって、それで歯ぎしりの方が強くなっているっていう可能性も考えられますので、結構枕変えただけでも、だいぶ歯ぎしり収まりましたっていう話もね、よく聞いていますので、そういった面でもちょっと期待できるんじゃないかなと思います。で、高さ合わせて楽に寝返りできるようになると、血液の流れ、リンパの流れ良くなっていきますので、朝起きた時のこの肩のこりであるとか首の痛み、あと疲労感ですね、そういうのもかなり軽減していくんじゃないかなと思います。